はい、こんにちは。札幌で陶芸やってます。橋本忍です。今日はですね、たたらで作る板皿の作り方をね、僕の作り方を紹介していこうと思います。今日僕がね、やる僕のやり方なんですけど、綺麗な角皿を作っていこうと思います。で、とにかく綺麗に作っています。でね、よく結構陶芸教室のね人たちのなんか見てると、やっぱりこう手跡がいっぱいついちゃったりとかね、こう歪んだりとか、それわざとやってる人もいるとは思うんですけど、もしね意図せずそうなってるんだったら、今日の動画をね参考にしてやってみてください。でポイントとしてはですね、とにかく触らないものを作るのに何言ってんだって感じですけど、触らない、触る回数をとにかく少なくする、もう最小限の手数でやっていくってことですね。そうすれば綺麗になりますから。僕はねあんまりこう装飾をつけたりとかしないので、シンプルなね形しか作れないんですけど、参考にしてみてください。でシンプルな形をねちゃんと作れるようになって、その上で、いろんな加色をしていくね、装飾をしていったり、そこから歪めるとかした方が多分いいとは思います。まずはねやっぱシンプルに綺麗なものを作れるっていう風にするといいんじゃないかなと僕は思ってます。じゃあね作っていきましょう。はい、そしたらまずはね粘土を練りますね。で板物をねこうたたらで物を作るときは、とにかく作ること自体はね、作業自体は簡単なんですけど、いろんなことに気を使わないと出来上がりがよくできなくなっちゃいますね。板皿を作って一番失敗の多い現象っていうのは歪み、割れですね。歪みとか切れ、そこら辺ですね。でそこら辺の対策としても、まずこのちゃんと練るっていうのはとても大事です。なんか適当にね練って、もしくは練りもしないでとかねやって作れば、やっぱそれなりのものになってしまう可能性が高いです。それはね土の種類とかねいろいろ条件はありますけど、まず土の状態を良くするっていうのはとても重要だと思っています。なのでちゃんと練る、ちゃんと練って、それをちゃんとした方法で作っていく。そしてちゃんとした乾燥、ちゃんとした焼き方、そういうことですね。よくね菊練りどれぐらい練ればいいのか分かんないっていう人いると思うんですけど、これはね感覚的なもんなんでね何とも言えないんですけど、分かんなかったら最低でも100回はやるとかね、なんかちょっと疲れるまでやるぐらいの感じでもいいかもしれないです。やっぱちゃんと練った方が土がね整っていいですね。よし、そしたら土練りはあれなんですよ。一応ねこうやって仕事で僕やってますけど疲れます仕事だろうがなんだろうがね、やっぱそれなりにね、もちろんね最初の頃に比べればね全然力の入れ方とかね慣れて、そんなに無駄な力使わないんですけど、でもやっぱ楽な作業じゃないですよね。叩いて潰していきます。でこの時に僕はこう置いた状態から叩いてますね。例えばそれを横にしたりとか裏にしたりとかね、いろいろあると思うんですけど、それはね多分いろんな考え方あって、例えば今だったら土の回転がこういう回転なんですね。ってことはこれを伸ばしていけば
土の目はこう縦目になりますよね。それがいいっていうことももちろんあります。例えば正方形のものをね作るんだったら、もしかしたらこっちの方がいいかもしれない、ね、長方形だったらこの方がいいかもしれないとかまあ些細なことかもしれないんですけど、一応考えますね。どうしようかな。じゃあ角皿を作ろうと思うんですけど、どっちがいいかな。正方形、長方形、どっちがいいですかどっちがいいですかって今聞いてもね、じゃあまあ今こう叩いてるから正方形作っていきますね。いやすいません、やっぱ長方形にします。正方形、次ね正方形で違う角鉢作るとこ紹介しますね。まずじゃあ長皿作っていきます。こうやってねベローンってやるとこっちに伸びるんですよ。じゃあ長い魚をね乗っけるような長皿にしますね。こうやってね型紙にねいっぱいあるんですよ。でよく使うものとか結構もう定番でね、これ大事ってやつはね、僕はベニヤで作ってます。ベニヤですね。それ以外はねこういう段ボール使ったりするんですけど、どれぐらいにしようかな。これがいいかな。そしたら、このサイズのね角皿を作っていきますね。これ超角皿って書いて、作ったね日付と、あと厚み、粘土の厚みね、土の厚みも書いてます。これは7ミリって書いてるんで、じゃあこの皿作るときは7ミリだなということです。そしたらねまずはねやっぱ型が入るようにある程度伸ばします。よし。で、こっちか。この時点ではねまだ粘土の扱いそんなに気を使わなくていいです。普段はね電動のたたらきを使ってこういう粘土の板をバーッと出しちゃうんで、こうやって1枚ずつ作ることはほとんどないんですけど、今回はねこの1枚ずつね手で作るやり方を紹介しますね。で何かとね移動したりする時もね楽なんで、こうやって板使います。板の上に粘土がねくっつかないように布を敷きます。布を敷いたら水をつけてこうピタッとさせるんですね。とこのね布を板の上に引いて、そしたら水でねこう接着していく感じです。これをしないでねそのまんま布を引いてその上で作っていくとシワがつきますよね、布が。でそのシワが粘土に移っちゃうので、こうやって濡らして板にピタッとつけてシワのない状態にします。であとねこれのいいところはこの布がね濡れてるんで、これから伸ばしていくんですけど、粘土の乾きが少ないというかね、そういうのもありますね。よし、そしたらこれ乗っけます。ここでもちろんスライスしてもいいんですけど、なるべく粘土は
閉まってた方がいいですよね。閉まってた方がいいです。粘土はね、なるべく閉まってた方がいいので、ローラーかけたりなんだりかんだりと閉める作業をやっていきます。そしたらここに、これ今7ミリです。7ミリの板を置いて、でこれは上から伸ばしていくんですけど、ここにまた乾いた布をかぶせます。これ粘土がねくっつかないようにですね、のし棒にね、僕はねのし棒、この塩ビのパイプですね、配管とかに使う、これ使ってますね。細い木のねのし棒もあるんですけど、あんまり良くないっていうか、これとね使い比べるとやっぱこれすごい力入っていいんですよね。今ねざっくり伸ばして、そしたら余分はねどんどん切っていきます。よいしょ、ね、これが入ればいいんで、あんまり余分がいっぱいあるとね伸ばすのに力かかっちゃうんで、これ今1枚ですけど、これをね複数枚作る、2枚3枚ってね作っていくっていうのであれば、もうちょっと厚めにしてスライスでね、2枚とか3枚とか4枚スライスで取るっていうのももちろんいいです。その時は、今これ7ミリで作るっていうことになってますから、例えば8ミリで切るんですね。で最後残り1ミリをこうローラーで伸ばすとか、そういうことをすれば土の締まりはね確保できるかなと思ってます。よし、そしたらまた伸ばしていきます。でこの伸ばす時の注意なんですけど、よく見られるのが、こう伸ばしますよね。今度ねこうやって引いていくんですよ。これあんまり意味ないと思ってるんですよ。引いても全然力なんて入ってないんですよね。今ぐらい熱いうちはいいんですけど、これ最後の方になったらもう引いても大した意味ないですから、とにかく押す。半分ぐらいからね、真ん中ぐらいから向こう側に押していく。でまたひっくり返して、こういう作業もね板の上であればねやりやすいので、もしくはテーブルの角を使ってやります。そうすると縦横からねできるんで、押す。ここでまた余分はどんどん切っていきます。余分がねない方がやっぱりね楽です。力使わなくていいです。結構ね重労働ですよね、伸ばすのね。本気でやるとやっぱねそこそこ疲れますね。なるべく体力使わないようにやっていきます。で押す時も、例えばコロコロっといって最後グッと力入れるんですね。でそしたらここに山ができるんですよ。じゃあ次はそこまで行って、その山をちょっと先に進める、またちょっと先に進める、その山に当たった時に力を入れる、そんな感じでいいんですね。これをねずっとってこう力入れてるともう無駄に疲れちゃうので、どんどんね波を向こうに持っていく感じでやっていきます。とにかく疲れないように
よし。はい、これで完全に伸びました。これで、7ミリの板ができましたね。で、まあこの時点で、今全然綺麗なんですけど、もし何かあったら、こうヘラでね、表面を整えてやってもいいと思います。で、これも、まあ、多少はね、締めになりますんで、でこの時に僕が気をつけてることなんですけど、まあこのサイズだったらまだいいんですけど、もっと細長いサイズの板皿なんか作る時に、例えばこう横もねやりますよね。横もやりますよね。で全方向やりますよね。そうするとこういう回転のよじれができたりするんですよ。土の流れが。細い皿の場合ですよ。そうするとね、焼き上がった時に、それまではなんともないんですけど、本焼き終わった時点でちょっとよじれるんですよね。ニューって。そういうのがあるので、なるべく、まあ細いもの、あんまり細いものに関しては、もう縦のみしかやんないように最近はしてますね。横を入れるとね、どうしてもそこが、なんかよじれが入ってきますね。はい、こんな感じですね。で、ここまで、とりあえずね、まだ指はもう使わない感じですよね。そしたら、どうしようかな。先にひっくり返しちゃうか。いろいろね、手順はね、若干、その作るものとか状態によって前後するんですけど、やることは、まあ、大体一緒です。今ね、先に切り出そうかなと思ったんですけど、ちょっと先にひっくり返すとこからやります。板を乗っけて、これは僕今ケーカル板ですね。ケーカル板の板を乗っけてひっくり返す。そして本当にね、粘土が上の板についてるんで、この布を押さえてね、布を押さえて板を外します。はい。そしたらこの白い板にね、粘土が移りました。はい。そしたら、よいしょ。これ、回転台っていうのかな。昔よくテレビ回転台みたいな感じで、まあ今でもそうなのかな、売ってはいるんですけど、今時こんなテレビないですよね。ブラウン管の時代ですよね。これ、すごく便利で、ろくろだとちょっと回りすぎちゃってね、あんまり良くないんですよ、こういう作業するときね。この、なんか適当な、ちょっとやっぱね、この感じがいいですね。はい、そしたら、こっち面も、ヘラで、きれいにします。こっち面はね、最初伸ばしたときに、濡れた布の上にあったんで、ちょっとまだ水っぽいですね。なのでね、こうやってヘラかけることによってちょっと水気も取れますね。よし。はい。そしたら、じゃあね、型に合わせて切っていきましょう。で、切るときは、まあ当然ですけど、これ、ちゃんとね、垂直に、自分のね、手の傾きを気をつけながら、切っていきます。で、大事なのは、結構、どんな作業でも結構大事なんですけど、自分の姿勢ですね。座っている姿勢。なるべく自分の正面にちゃんと物を置くようにしましょう。そうしないと、あと自分がね、こう曲がってたりとか、こうだと、物をまっすぐ見れません。ちゃんとまっすぐ見るには、まっすぐ、ね、姿勢よくやるのが大事だと思ってます。
それでもね曲がっちゃうもんですから、はい、そしたらまっすぐ垂直に切っていきます。あと、よくあるのが、切ってて、横着してるつもりはないんですけど、多分ね、こうやって、こうやって切ったら、ついこのままこう切っちゃうとかね。全部向こうから自分の手前に引くようにってね、ちゃんと心がけた方が絶対綺麗にいきます。はい、切れました。はい、綺麗ですね。ここまでまだ、このね、面にはね、ノータッチですよね。一度も触ってないです。全部、こう、板を使ったり、ヘラを使ったりとかね、もう指は極力つけない。その状態ですね。そしたら、次はこの4ペンを、締めていきます。4ペンの締め方なんですけど、いろんな方法あるんですよね。これね、コテでこう締めていくっていう、こう寄せて締めていくっていう手もありますし、こうねたたらでギュッと締めたりもいいし、あとはスポンジで横と上からをギュッと押さえ込む、こういうやり方もありますね。こうです。で、いずれにしてもその時のね、本当その時の状況によっていろいろやり方変えるんですけど、今はスポンジでいこうかな。スポンジでいきます。あと場合によってはほぼ締めないっていう時もあります。それはね、もちろんリスキーなんですけど、締めないってこともあります。で、今こういう順番でね、こういう方向に締めました。スポンジ借りました。そしたら今度逆向きにします。こうですね。さっきと逆方向。ここでも要は土の流れをね、ちょっと気にしてるんですね。はい、結構細かく気にしますね、僕は。これで一応縁のね、締めは完了。で、もしですよ。さらに裏側もね、ちゃんと締めたいときはこれをさらにひっくり返します。また締めます。そしたらこれで裏の角も締まりますね。で、逆回りして、よし、はい、これで、とりあえず締めはおしまい。そしたらあとはここから形を作っていきます。で、僕の場合はじゃあまずこの僕が作ってるこの彫刻皿ね、これで言えばほぼ指使わない状態なんですよ。よいしょ。これの場合ですねちょっとね、もう一般的な作り方とはちょっと外れちゃってるかもしれないですよ。で、今のうちにね、例えばサインですよね。サインを今のうちにもう入れとく。なのでこっちがね、裏側になりますね。で、僕はですね、ここにたたらの板を乗っけて、これたたらの板って
僕ね、ちょっと未だによく分かってないんですよ。これがたたらなんですかね。それともこれがたたらなんですかね。どうなんですかね。ちょっと誰か教えてください。僕そういうの本当分かってなくて。まあ、とにかくこの、板を縁のね、端っこに乗っけて、で、またひっくり返します。お、くっついてる。くっついて。このね、ケーカル板の特性としてね、ちょっと水分がついてると、水分の度合いというかね、水分の量によってくっついちゃうんですよね。そこら辺のね、兼ね合いもあって、この縁をね、こうスポンジで締めるか、何で締めるかとかね、いろいろ使い分けたりします。だから本当その時の状況を見てやってますね。ただ目的はね、もう全部一緒です。目的は常にちゃんと締めるっていう目的ですからね。今ちょっと剥がすのにね、指跡ついちゃったんで、これまたスポンジで整えます。神経質ですね。そしたらもう一回、もしこうやって今もねスポンジでやったんで、濡れちゃいましたよね。でこうやってのければこれがまたちょっとくっつく可能性あるんですね。そういう時は別にねどうってことない時はしなくていいんですけど、それがね後々のこの後の作業でちょっと邪魔になるような時はやっぱつかないためにね、ちょっと片栗粉をつけておきます。片栗粉素晴らしいですね。とりあえずくっつかなくなります。片栗粉巻いておけば何にもくっつかなくなります。ただね、片栗粉もね、あんまり厚くのっけちゃうと今度片栗粉のその粉の跡が粘土に移ったりとかね、ほんと細かい話なんですけど、そういうこともあります。片栗粉のダマが乗っかってたりするとね、それが後に残っちゃうんで。で、乗っけて、ちゃんと離れてるかな。離れましたね。そして、あとは縁を立ち上げてくるんですけど、で僕いつも作ってるこのね彫刻皿っていうのは、ここにねちょっとラインを入れたエッジじゃないラインの入った縁なんですよね。わかりますか？こういう状態です。こう1枚2枚ってこうちょっとずらしてね乗っかってます。そしてこれをこの下のねたたらごと見えにくいな、たたらごと持ち上げます。ほらこんな感じ。するとここにねこうちゃんとした綺麗なラインも入ってピシッとした縁ができます。こっちもぐーっと。この時ね力加減がね結構力加減と粘土の状態ですよね。そこが慣れないと裏側が割れちゃったりとかねするんですけど、ほい、こんな感じね。
もうここまでまだノータッチですそしてここで初めてもう指を使います。でここまでもう一切ね指使ってないので当然綺麗ですよね。ここから初めてこのまんまの形でいいんだったらこれでもう終了でもいいんですけど、こっち側の縁もちょっと上げたいので、ここはねどうしてもね一回触っちゃうんですよ。ここは僕は手であります。ここだけはこうね軽く一回立ち上げます。でこっちも軽く立ち上げます。でこの時も、立ち上げる時はとにかく親指気をつけてください。押しちゃ絶対ダメですね。押したらここに指跡つきますから、親指は当ててるだけで、あくまでも外側の指で手前に持ってくるとか、あと寄せる感じですね。寄せるっていうのは大事ですね。はい、それで一回これで立ち上がりました。はい、これで、完成でもいいんですけど、これだとねまだねちょっとこの縁とかがね、縁の立ち上がりがフラットじゃないですね。若干こう波打ってたりしますんで、ここでこれねたたらとかを置いて縁の位置に合わせて、そしてここに合わせて落としていきます。最後の微調整っていうのは上げて終わるよりか下ろして終わった方がいいかなって思ってます。先にちょっとね高めに上げといて縁を、で最後に落として、その方が調整がしやすいですね。で気をつけなくちゃいけないのは端っこですね。端っこは少しやっぱ上がってた方が見た目の安心感があります。皿としての安心感が。ここがまっすぐだとちょっとこっちとの整合性が取れなくなっちゃうんですね。なのでまずはねちょっと気持ち端っこは角は上に上げといてもいいです。上げといてもいいっていうか今下ろしてないって感じですね。でこっちも下ろしていきます。でこうやってたたらなりなんなりね決まった高さをこうやって作っておけば左右同じになりますから。でここでも結局今指はちょっとね下ろすだけにしか使ってないので、ほぼ触ってないも同然ですね。でサイドも下ろします。よし、はい、完成です。こんな感じね。でどうですか、もうまっすぐですね、もうぴったりできてます。でそうですね、多分、指触ったのはもうほとんどない状態ですね。こういう状態でやっていけば本当綺麗に作れます。触んなければもう残念ながら触れば触るほど綺麗じゃなくなってきますね。粘土っていうのは僕はもう触んない方がいいと思ってるんですよ。なるべくね必要最低限のね最小回数手数で作っていくっていうのが大事だと思ってます。それはもうろくろだろうとこういうたたらだろうと何でもそうですね。はい、こうやって、なるべくね触る回数を減らして、あと触らなくて手じゃない何かで触るとかね、そういう感じで作っていけば綺麗なたたらの皿が作れると思います。あと結構こう板に乗っけてねひっくり返す、
あれは重要ですね。もう持たない。持てば絶対、もちろん優しくね持つんですけど、優しく持っても絶対やっぱそこでね粘土のムラができたりとかへこみができたりとかねしちゃうんで、僕はなるべく持たないようにして、とにかく板に乗っけてひっくり返す、乗っけてひっくり返す、これを何回も繰り返しながら表仕上げ裏仕上げってやっていきますね。というわけで今日は角皿をきれいに作り方をね紹介してみました。じゃまたね次、今度はねちょっと四角い鉢をね作っていきましょう。石膏の型を使ったね、それもまた綺麗に作るシリーズでやっていこうと思いますんで、じゃあまた、次の動画をね楽しみにしていてください。ありがとうございます。バイバイ。